あんたな、ぬるいし甘えとんねん。我慢の限界やわ。今度負けたら、もうあんたのこと応援できひんわ。一家離散やで。もう、あかんやん。もう奥さんを怒らせたらあかんやん。生まれ変わる気持ちで頑張るから、一回もワンロックの劇場始まってないです。やっとかと。どんだけ待たせんねん。僕の中で恋焦がれてた相手がいなくなったんで、どうしたらいいのか。そうっすね。あれ、モハンは俺が倒してもうたわ。はちょ、何してくれてんねん、ほんま。なんか、その倒した相手に喧嘩を売ればいいのかっていうのがあったんですけど、自分の中でそれは違うなっていうふうに思ったんで、もう言葉詰まっちゃったくれで帰るしかなかったですね。ずっと模範らしいしかできてないんですよね。パンチに自信持ってるのにそれ全く打たせてないんですね。絶対次こそ模範らしい試合見せれないと生き残れないっていうのは。模範ブレイキングダウン5でも芸能人選手にね、もう負けてアカンドラゴンして、前回オーディションでは負けてオランドラゴンして、何ドラゴンやねん、ちゃんとせえよ、俺待ってるから、ちゃんと来いよ。モハンと戦いたいって言ってくれてありがとう。もう感謝を込めて戦いますんで、よろしくお願いします。一番得意なパンチっていうのはモハンフックですね。もうみんな待ってますね、モハンフック。ブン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 振り回してきたところをしっかりさばいて、ゴツンと当てて倒したいの。オグちゃん一発で倒します。とか言ってるからさ、あかんねん。お前ちゃんとそっからのつなぎのコンビネーションとか用意しなあかんねんだよ。俺に負けたらな、俺が一から鍛え直しちゃうから、練習来いよ、待ってるから。トレーナーだからモハンと戦いやすいと思ってることは間違いないでしょ。今回ラストマッチで考えてます。モハンに喧嘩打って、でそこでこうまあズルズルなっちゃったんですけど、今回しっかり勝って、で僕の仕事はあの選手を勝たせることなんで、ワンパンチで倒すよ。全パンチ合わす、押す。さあ、待ち望んだ相手が目の前にいます。ついにモハンドラゴンと相まみえる日がやってきました。ブレイキングダウン 6.5。 考えてる時間ないよ。いきます。さあ、勝負の1分間スタート。主力の60秒間です。右のローから入っていった、打撃つなげていく。モハンも右ストレート前蹴り、止まってる時間ないよ。モハン決めろ決めろ。さあ、三浦さん、どんな体勢になっていくかですね。すごいですね。でも両フック振るモハン。いや、モハン相当勇気が気持ち入ってますね。そうですね、今右フックちゃんとかわしてましたね。膝も入れた、右のフック大きく振ってくる。これはもらいたくない。オクシャかわした後、打撃つなげていきます。ヒダン、秋山さん、ここまでのモハンドラゴンのパフォーマンスいかがでしょうか。ちょっとね、後手に回ってます。後手回ってますか。はい、でちょっと大振りすぎるんで、ちょっと相当見えてますよね。あ、なるほど。淡路、はい、さん、ここまで大口ちゃん優勢ですかね。そうですね、ちょっと振りが大きすぎて、その真ん中最短距離で合わされちゃってるんで、そうですね、秋山さん言うようにもっとコンパクトに打ってほしいですね。6匹はあと10秒、モハンらしさを取り戻すか、それともラストマッチを掲げる奥ちゃん勝ち切るか。打ち合った、来いと奥ちゃん両腕を振った。ここで1分間が終了しました。さあ、この一戦も判定へと持ち越されることになりました。いや、宮迫さん、迫力ありましたよね。迫力ありましたね。ただ どうなんでしょう、ちょっとあの分かりやすい攻撃になりすぎてしまってたんですかね。モハンさんがもう本当にあの一発で倒すっていうことを、はい、がもう前面に出てましたね。45歳のモハンドラゴンか、それともついにモハンとの一戦を交えたオグちゃんか。それでは判定です。ジャッジ朝倉、赤オグちゃん、ミクルさん赤、ジャッジユーゴ、赤オグちゃん、
ゆうごさんも赤。ジャッジ秋山。赤オグちゃん。秋山さんも赤に入れて3対0。以上3対0をもちまして勝者オグちゃん。見事オグちゃん自身がラストマッチと位置づける一戦、モハンドラゴンを下しました。判定3対0で勝利することになります。思いがかなった 6.5 の舞台でした。皆さんおいす、やっとブレイキングダウン4から5続いて、なかなか相まみえることができなかったんですけど、モハンありがとうございます。そしてこの試合を組んでくださった上の皆さんもほんまにありがとうございます。今回で僕はあのファイナルマッチって決めてたんで、勝てることができてよかったです。これからは僕のやりたいこと、選手としてではなくトレーナーとして、朝倉未来選手率いるドライフォースで、そして白川陸斗をしっかり勝たせるようにトレーナーとして頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。そして陸中部の登録者増やすように皆さん登録お願いします。おいせ、爽やかに語ってくれましたオグちゃんでした。うわっと、おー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 、お